い、皆さんこんにちは。今日のテーマはこれだ。今日はですね、こちらのあのビアレッティ社から出しております細引きのねコーヒーをご紹介したいなと思っております。以前ですね、あの缶のタイプのコーヒーは、紹介したと思うんですけども、今回ですね、こちらのパックに入ったものがリリースされてましたので、こちらをね今日は試し飲みしてみようかなと思います。3種類出てますね。パーフェクトモカというシリーズで、インテンソ、クラシコ、デリカトというね3つの種類が出ております。こちらのねビアレッティ社が、独自配合しているブレンドとねいう風になっております。でマキネッタファンのね方でしたら、例えばなんですけど、その自分でねあの豆を挽く、手間がねちょっとかかるかなっていう時に、ビアレッティ社のこういったマキネッタでね、飲むならば、もうビアレッティ社が作った豆でいいじゃないかということで、こちらねすごい便利です。もう引いてありますんでね、ちょこっとね入れるにはすごく便利になってます。今までねなかなかあの市販でこういったマキネッタ用のねコーヒーっていうのはあんまり出てなかったんですけども、まあこの間のね缶にしろ、あとはこのパックにしろね、ビアレッティ社自身が豆をねブレンドして、粉んでね出していると。今日はですね、この3種類をこちらのビアレッティのですねビーナスで、一個一個入れてね飲み比べをしてみたいなというふうに思います。で、あの配合なんですけども、大まかな配合はね概要欄に書いておきます。大まかにはこの、インテンソなんかはあの、30% がアラビカで 70% がロブスタシュが入ってると。でこれが 50-50 で入ってると。でこちらのデリカトがですねアラビカ 100%ということでね、あと産地はもう別バラバラのものがブレンドされているということなんですね。なんでちょっと楽しみです。早速ねマキネッタで入れていきましょう。まずはねこちらのインテンソを封を切っていきます。はい、皆さんお疲れ様でございました。3種類入れてみました。インテンソですね、こちらがクラシコですね、こちらがデリカとなってます。うわ楽しみですね。おいや、やっぱねそれぞれ違うんですよね。まずこのクラシコが一番ね華やかな感じがします。フルーティーさを感じるかなというふうに思いますね。このねインテンソはちょっとねあのこのクラシコに比べると渋みを感じるような感じですね。結構僕こっち好きかなっていうふうに思います。であのカフェラテとかねそういったものにもよく合うかなというふうに思います。デリカトなんですけども、なんかバランスがやっぱりいいかなという感じはいたしますね。こちらの方がこの3つねそれぞれ入れてみると、なんかやっぱ違いはあるかなというふうに思います、でもねそれぞれあの美味しくて、やっぱりねさすがビアレッティのね出してるコーヒーかなというふうに思います。このままでもねもちろん美味しいですし、やっぱりねミルクと混ぜても美味しいかなというふうに思います。
本日もご視聴ありがとうございました。よろしければですね、チャンネル登録などしていただけましたら幸いでございます。またブログ、ツイッターなんかもねやってますので、ぜひそちらもご覧いただければと思っております。それでは皆様、素敵なコーヒーライフをお過ごしください。バイバイ。